ベーコンブロック 195g。 これ焼いていこうかなと思います。こんなに食えないけど朝食なんで、まあ3分の1ぐらい食べようかなと思います。あと残りはまた後で考えます。なんか雲の向こうから太陽の光が出してる感じが美しい。空ばっかり見てる気がするすごいな、太陽の光。とりあえずそんなに寒くはないけど、湿気ったまきで火がつくのかどうかわからないけど、焚き火をしてみたいと思います。つけてるか。多分ね、昨日半日雨にさらされたので木は全部しけってます。薪は全部しけってます。でもこれを燃やす力があると信じてファイヤーオークス頼むよ。
ガスが切れたんで多分ベーコンに合うと思われるベイジーガーリック使っていきたいと思います。出ない。出てるか。いい匂いする。もう裏側多分いい焼き色ついてる。行きましょう。おお、焦げ焦げ。いやけど表面焦げ焦げが好きです。ああ、美味しい。気のせいでした。作れなかったけど、いただきましょう。
いい感じ。ああ、いい感じ。焦げついた周りのベーコンを巻き込んでいただくとしましょう。までもなくガーリックもいいな。カリカリだけど中はこんな感じです。めっちゃうまい。チーズのせ焦げたことうまい。ではいただきます。これ
バカみたいに高そうだけどこれは美味しい。うまっ。酒が進む。美味しかったです。ごちそうさまでした。まだ一切れあるけどね何にしようかな。